介いたしましょう。今夜の会ゲスト、キンキキッズの二人です。よろしくお願いします。そう、まずはですね、剛くん、はい、ちょっと体調についてお伺いしたいんですけど、体調大丈夫ですか？そこまで治ってないんですよね。だからまあ、完全にこっちであのボケられると全然無視する可能性がある。だからね、最近ね、基本的に俺無視されてるんですよ。ちょっと立ち位置が決まってるから。こっちは危ないですね。そうそうそう、おばちゃん心配。体は元気みたいですよ。本当になんか体は大丈夫なんですけど、ご飯とか食べてる？あ、ご飯は食べてます。大丈夫です。ご飯は食べれてるんですけど、桜井が司会してた歌番組、ね、あれもね、ごめんなさいね、いろいろ漫才のね、なりましたね。皆さんの支えのおかげだったかなというのは感じましたね。支えがいがありますよ。どうしました、どうしました。支えてきた甲斐があるなと思います。そうですよ。なんで今ファン代表していけない今僕の聴力だとギリギリです。